おはようございます。隣人とシャロンという言葉で挨拶しましょう。シャロン、シャロン。意味はヒブリ語で平安がありますようにという意味です。今日の説教のキーワードは友達です。韓国語で友達の意味は私が探したんですけど、はい。長い間親しく付き合ってきた人という意味があります。気になって、日本語で意味をヤフージャパンで検索してみました。一緒に読みましょう。志や行動を共にして、親しく交流していて。はい。このような意味があります。皆さん、友達という言葉を聞いたら、誰の顔が一番早く思い浮かぶんですか？多分、とても親しい友達の顔が思い浮かぶと思っています。私も友達がいます。友達という単語を聞いたら、私も一番早く真っ先に思い浮かぶ人がいるんですけど、その友達は多分、私の友達の中で一番珍しいケースだと思います。その理由は、私とその人が同伴入隊した人です。同伴入隊という単語は、一緒に軍隊に行くという意味です。はい、この写真です。珍しい写真です。私も2年ぶりに見たんです。はい。私、どこにありますか？いますか？一番右にあります。私が写真がなかったので、私と同伴入隊した人に写真を送ってくれと言ったんですけど、これしかなかったんです。だから、そしたらあなたが誰かを知らないからどうしようと話したんですけど、その人が作業してまた送りました。その人です。他の人を消して写真を送ってくれました。先の写真お願いします。この写真がはい。説教邪魔になるからね、他のページでお願いします。韓国では普通大学1年生とか2年生が終えると軍隊に行きます。でも私は4年生になった時でも軍隊に行けなかったんです。だからその時早く軍隊に行けたかったので、一番早く行ける方法を探してみました。その時、同伴入隊をすればすぐ行けるという情報があって、私がその人と一緒に軍隊に行きました。実は友達ではなく、韓国では都市がとても重要ですけど、私より1歳年下です。教会の後輩だったんですけど、一緒に軍隊に行きました。当初は、軍隊に行くと、1年、2年間、24時間、毎日一緒にいることができます。だから孤独ではなかったんです。でも、反対に、とても大変な任務をしなければならなかったのです。例えば、サイボク団、北朝鮮の近くいる場所とか、運が良かったら、海岸で夜間警戒する任務をしなければならなかったんですけど、私は神様の恵みで海岸で任務を任されたんです。でも、その時、冬になると体験温度が零下20度くらいです。本当に寒いです。夜間で風も強かったんですから大変だったんですけど、私がその時気づいたのは、その大変な時期を一緒に経験したから、その人と私が本当に親しくなりました。今私韓国でマンション中1階に住んでいるんですけど、私の家族が。
その人の家族が同じマンションで1階に住んでいます。はい。同伴入隊が今、同伴人生みたいになったのです。今、振り返ってみると、私より1歳年下とこのように親しくなったのは、その理由が何かと考えたんです。その理由は、大変な辛い厳しい経験を一緒にしながら、お互いを愛するようになって、お互いが서로信頼するようになったからと思います。先ほど私が皆さんに友達の顔を思い浮かべてくださいと話したんですけど、尋ねたんですけど、多分その時一番真っ先に思い浮かぶ方は親しい人だと思います。多分その人たちと一緒に長い間いい時間を過ごしながら記憶もあるし、一緒に過ごしたたまには幸せな、たまには辛い記憶を共に持っていると思います。今日は友達という単語を考えながら私が3つの質問をするつもりです。3つの質問を考えながら一緒に説教を聞いたらいいと思います。最初の質問します。最初の質問はこれです。旧約聖書の中で神様が友達と呼ばれた人物がいます。それは誰でしょうか？アブラハム。正解です。早いです。でも、たくさんの人たちが間違っている人物が一人、聖書の人物がいて、私がその人をまず紹介します。出エジプト記33章11節ですけど、私が読みます。主は人が自分の友と語るように、顔と顔を合わせてモーセと語られた。たくさんの人たちはモーセが神様の友達と考えた人もいるんですけど、実はモーセは本当に神様と仲良かったんですけど、友ではなく友のようにだったんです。一番美味しい不正解だったんですけど、はい。正解は、はい、アブラハムです。一緒にイザヤ書14章8節を一緒に読みましょう。せーの。だから、あなたは私のしもべ、私のヤコブ、あなたが私の友アブラハムのせいだ。はい。神様はイザヤ書41章8節で、アブラハムは私の友と呼ばれました。また、ヤコブの手紙でも、アブラハムが神の友であったことが改めて記されているんですけど、一緒に読みましょう。次のページです。せーの。アブラハムが神の信じた。それが彼の認められたという聖書の言葉を実現し、彼は神の友と呼ばれたのです。はい。ヤコブの手紙でも、彼は神の友と呼ばれたという言葉が記されています。私はこの御言葉を黙想しながら、なぜ聖書にたくさんの聖書人物がいるんですけど、どうしてアブラハムだけ友達と神様が語られるのか、それをずっと考えました。それで私がいろんなことを考えたんですけど、その時、黙想をする中で、神様が私の心にこのように感動を与えてくださいました。それは、アブラハムは神様と同じ経験をし、神様の御心を知っていたからだという感動が私の心にありました。アブラハムは他の人は知らない
神様の御心を知っていました。では、その御心が一体何なのだろうか話します。その御心は、ただ一人しかいない子、すなわち一人子を死なせるという御心でした。神様はすべての人の罪を取り除くために、ただ一人の御子を死なせればならなかったのです。私たちの救いのために、私たちを救うためにはその方法しかなかったので、神様は一人しかいない子を死なせなければなりませんでした。神様の御心はどれほど痛かったのでしょうか。このように一人子を死なせなければならなかった父の御心。一体誰が理解できるのでしょうか。私たちは理解するのが多分不可能だと思います。同じ経験をしない限り、この御心を本当の意味で理解するのは不可能だと思います。しかし、アブラハムはその御心を知ったのです。神様は創世記22章2節にアブラハムにこう語られました。私が読みます。あなたの子、あなたが愛している一人子、イサクを連れてモリア地に行きなさい。そして私があなたに告げる一つの山の上で彼を全焼の捧げ物として捧げなさい。神様が示された山はアブラハムが3日間歩いてようやく遠くに見えるほど遥かな山でした。アブラハムはその3日間の時間歩きながら心の中で一人子イサクを殺す練習を繰り返したと私は思います。そしてモリア山に到着するとためらうことなくイサクを向かって刃物を取り殺そうとしたんです。アブラハムはすでに心の中ではイサク一人子を殺したんです。その時神様はアブラハムにこう言われました。語られました。私たち一緒に12章12節一緒に読みましょう。その子に手を下してはならない。その子に何もしてはならない。あなたを神を恐れていることをよくわかった。あなたは自分の一人子さえ惜しむことがなかった。アメン。アブラハムはその経験、すなわち一人子イサクを殺そうとしたその経験を通して、御子を死なせなければならなかった神様、父なる神様の御心を知ることができたのです。友達というのはこのようなものだと思います。同じ経験をしたから、その人の感情を共感し、その人の心を知ることだと思います。そしたら第2番目の質問をします。2番目の質問は、イエス様は私たちの友達なのでしょうかです。神様は同じ経験をし、同じその心を知る人が友達と言いました。だから、アブラハムに向かって私の友と呼ばれました。それでは、イエス様は私が人間を知っておられるでしょうか。イエス様は人間を経験し、人間のことを知っておられるのでしょうか。皆様、どう思いますか。イエス様は神様です。イエス様は神様です。唯一な神様です。創造主です。救い主です。でも、イエス様は人間になってくださいました。人間になって人間の経験しながら人間の知るようになりました。
まずイエス様は人間の肉体な弱さを経験されました。人間と同じように渇きを感じました。ヨハネの福音書19章28節はこのように語られています。それからイエスはすべてのことを完了したのを知ると、聖書が成就するために私は渇くと言われた。イエス様は十字架に死なれたとき、私は渇くと語られました。イエス様は渇きを知っておられました。イエス様は空腹も知っておられました。ルカの福音書24章41節、私が読みます。彼らが喜びのあまり、また信じられず、不思議がっていったので、イエスはここに何か食べ物がありますかと言われた。イエス様は食べ物がなければ生きることができなかった人間でした。復活後、弟子たちと出会った時は食べ物を食べました。次は疲れです。イエス様は肉体な疲れのゆえに休むことが必要だったのです。激しい風によって船の中で水がいっぱいになった時がありました。マルコの福音書を私が読みます。ところがイエスは船尾で枕をして眠っておられた。弟子たちはイエスを起こして、先生、私たち死んでも構わないのでしょうかですかと言った。イエス様は疲れのゆえにそのような激しい風の中でも眠っておられました。このようにイエス様はその人間の肉体の限界、人間の肉体の弱さを実際経験されたんです。またイエス様は人間の肉体の弱さだけではなく感情を実際に感じました。喜び、怒りと悲しみについて私が話します。まずヨハネの福音書15章を見れば私の喜びという単語があります。イエス様は喜びという感情が何かを知っておられました。そして怒りです。イエス様の怒りは神殿を清められた場面でよく現れています。聖なる神殿でたくさんの人たちが売買をしていました。その時、イエス様は激しい怒りを持って机を倒されました。両替している人、物を売っている人にすごく怒りました。次は悲しみです。イエス様は悲しんでから涙を流しました。聖書にイエス様が涙を流すという場面は2回記されています。一つは友達ナザロが死んだ時、その時涙を流されました。もう一つはすぐ滅びてしまう예루살렘を見ながら涙を流されました。この御言葉を通してイエス様が人間と同じように感情を持っておられたことを私たちはわかります。肉体の弱さだけではなく感情的にイエス様は人間と同じように感じられたんです。さらにイエス様は人間と全く同じように試みを受けられました。ヘブライ人の手紙4章15節ですけど、一緒に読みましょう。せーの。私たちの大祭司、私たちの弱さに同情できない方ではありません。罪は犯しませんでしたが、すべての点において私たちと同じように試みに遭われたのです。
アメン。イエス様は人間と同じ性質を持っていました。神様と同じ神性という神様の性質を持っていたんですけど、同時に私たち人間と同じ性質を持っておられたのです。そして人間が経験するあらゆるすべての試みを同じように経験されました。それゆえ、イエス様は人間の欲を知っておられます。人間の心を理解できるお方です。人間の感情を共感できるお方です。つまりイエス様はこのように私たちの友達になってくださったのです。第3番目の質問です。そしたら3番目の質問は、私たちはイエス様の友達でしょうかです。今、共に礼拝をしている兄弟姉妹皆さん、私尋ねます。あなたはイエス様の友達でしょうか？イエス様と同じ経験をしながら、イエス様を心を知り、イエス様を御心を理解するのができるのでしょうか？本日の説教題は、イエス様と友達になりませんかです。この説教題をもう少し長く言い表すと、イエス様が歩まれた十字架の道を私たちが共に経験しながら、イエス様を知り、深い理解することで、イエス様の友達になりませんかという意味です。今、皆さんにもう一度尋ねます。イエス様の友達になりたいでしょうか？アメン。今日の御言葉にはどのようにしてイエス様の友達になれるのか、より具体的に記されています。御言葉を通して私たち一人一人がイエス様の友達となることを私は切に願っています。心の本日の本文ではイエス様が十字架で死なれる数日前に語られた御言葉です。いわばイエス様の遺言のようなお言葉です。それでは今日の本文ですけど、12章と14章、12節と14節一緒に読みましょう。せーの。私があなた方を愛したように、あなた方も互いに愛し合うこと。これが私の戒めです。私は命じることを行うなら、あなたが私の友です。アメン。イエス様の戒めは、イエス様が友達を愛してくださったように、互いに愛し合うことです。と記されています。14節には、イエス様が命じていることを行うなら、その人は私の友達です。と記されています。つまり、イエス様が私たちを愛してくださったように、私たちが愛し合うと、私たちは神様のイエス様の友達になれるという言葉です。そしたら私たちはどう愛すればいいでしょうか？その答えは13節と15節にあります。우리一緒に見ましょう。せーの。自分友のために命を捨てること、これよりも大きな愛は誰も持っていません。私はもうあなた方をしもべと呼びません。しもべなら主人が何をするのか知らないからです。私はあなた方を友と呼びます。父から聞いたことをすべて
あなた方に知らせたなからです。アメン。4節には自分の友達のために命を捨てること、これよりも大きな愛は誰も持っていませんと語られました。そして15節にはこれからはあなたを友と呼ぶと話してくださいました。イエス様は私を友と呼んでくださいました。私たちのために十字架で命を捨てられました。最も大きな愛、友達のために命を捨てる最も大きな愛を私たちにしてくださいました。私たちはもともと罪によって神様と敵対する存在でした。でも、このような存在のために、イエス様はこのような私のために大きな愛を持って十字架でその愛を表してくださいました。今日本門を黙想しながらするとき、私いつも思い浮かぶ場面があります。その場面は、イエス様がゲセマネでお祈りする場面です。イエス様は十字架で死なれる直前、ゲセマネでお祈りしました。その時、切に祈りした後、兵士たちに捕らえられました。マタイの福音書26章50節一緒に読みましょう。せーの。イエスは彼に、友よ、あなたがしようとしていることをしなさいと言われた。その時、人は近寄り、イエスに手をかけて捕らえた。この見言葉は、イスカリオテユダがイエス様を裏切るために近づくその場面です。イエス様はご自分の裏切り、捕らえに来たイスカリオテユダに向かって友と呼ばれました。イエス様は友にために命を捨てるのが一番大きな愛と語られました。でも自分を裏切るために自分を殺そうと思って自分に来ているイスカリオテユダの向かって友と語られました。私はこの場面を考えるとき、胸が本当に痛くなります。イエス様はすべてのことを知っておられたんですけど、イスカリオテユダに友と語られました。イエス様は互いに愛し合うように命じられ、その命じを、戒めを守る者を友達と語られました。ですから、私たちは、イエス様の友達になるためには、最も確かな道は、愛し合うことです。イエス様が私たちを愛してくださったように、私たちも互いに愛し合うことです。イエス様がイスカリオテユダを愛してくださったように、私たちも他の人をそのように愛することです。自分を裏切ろうとする人に対しても、友と呼ばれたイエス様のように、私たちも、たとえそのような人が私の周りにいたとしても、そのような人も、イエス様のように愛するべきです。オランダのキリスト人の中で、コリテンブンという方がいます。はい。第二次大戦の中で住んでいた人ですけど、1944年2月、コリテンブンは
父と姉、3人組3人の家族だったんですけど、その時、ナチスの強制収容所に投獄されました。その理由は、ドイツ軍に追われていたユダヤ人をかくまっていたからです。実際彼女は父と姉と3人で약 2年間およそ100人のユダヤ人を助け、世話をしていました。その時、投獄されて10日後、10日後後に高齢だった父は亡くなりました。その時から10ヶ月後、姉も暴力と病のためにそこで命を落としました。その時から2週間後、幸いに神様の恵みでコリテン分は釈放されました。その後、彼女は伝道師となって世界各地を巡って許しの福音の述べ伝えました。ある時、ドイツの一つの小さな町にいたんですけど、そこで証を語りました。礼拝が終わって、たくさんの人たちが彼女に挨拶するために来ました。その時、彼女は昔自分と姉を拷問した看守の彼を派遣しました。敵と再び出会ったんです。その時、コリテン分は心の中で祈りました。主よ、全世界の人を許せと言われても、私この人だけはどうしても許すことができません。と祈りました。その人のせいで姉が命を落としたからです。するとその時、主はこう語られました。彼を許しなさい。私はその人も許すために十字架を追ったのだ。その御声を聞いて、彼女は主の命令に従い手を伸ばしてその看守を抱きしめました。その瞬間、自分の生涯で最も大きな喜びと平安を経験するようになったと彼女はおっしゃってました。コリテン文はイエス様の愛というのが本当に何かを知ったと考えます。おそらくイエス様を彼女のことを私の友達と認められたと私は思います。この説教を準備しながら皆さんに神様の恵みが満ちて溢れるように切に祈りました。ところが私がこの説教を準備する過程で神様は自分に多くの恵みを与えてくださいました。この前私が韓国に行った時、教会の方が私にこう話しました。先生、宣教に行かれるなんてすごいですね。先生は本当に日本を愛しているんですね。と私に話しました。その言葉を聞いて私は考えさせられました。その理由は正直に言うと、私が日本を本当に愛しているのか、私は日本人の本当に愛していますという実感がなかったからです。私は日本人は嫌なことではありません。でも、私がイエス様のように命を捨てるような、その愛を持っているのかと考えたら、そのような愛がなかったのです。私はただ神様が日本に行きなさいと私に語られたから、その言葉に従ってここに来たのです。
しかし今日説教を準備しながら、神様が私に、今あなたは日本の友達になるべきだ。日本人を愛するべきだ。と私に語られました。これからイエス様が私に語られたように、日本の人々と友達になろうと私は心を決めました。日本人と一緒に時間を過ごしながら、その人の考えを理解するように、その人の感情を共感するように努力をしようとしています。日本のために命を捨てる愛が私自分にあるように祈りしようとしています。正直に言うと自信はありません。でも、今から祈りしながら、イエス様の十字架の愛、その愛が私にあれば、それができると思います。私のことにためにお祈りしてください。最後に、今一緒に礼拝する兄弟姉妹皆さんにもう一度第3番目の質問を尋ねます。イエス様と友達になりませんかです。イエス様の友達になりたいのですか？イエス様の友達になりませんか？アメン。これから10日後、18日水曜日から四旬節が始まります。四旬節は私たちのために十字架を背負った神様の愛、神様の苦しみを考えながら、私たちもイエス様を従う40日間です。この期間、私たちがイエス様の友達になりたいのです。私たちが常にイエス様と一緒に歩きながら、イエス様と同じ経験をしながら、さらに深くイエス様を理解することができる、その期間がなることを本当に願っています。そして、宣教協会が実際に愛によって一つとされる教会になること。その愛が満ちて溢れて、周りまで流れていくことを心から願っています。イエス様をまだ知らない人々が宣教教会を通してイエス様のその愛を知るようになって、イエス様を信じるようになって、宣教教会を通して救われるその大きな恵みがあるように心から切に願っております。今最後に隣に座っている人に、私たちイエス様と友達になりましょうと祝福しましょう。イエス様に友達になりましょう。アメン。あたりがお祈りします。お祈りいたします。愛する神様、今日も私たちを愛してくださって、このように礼拝するように恵みを与えてくださって、心から感謝します。同じ経験をしながら互いを知り、理解するようになることが友達だと話してくださいました。私たちがイエス様の十字架を、その道を歩んで、イエス様を知るようになって、理解するようになって、イエス様の友達になるように恵みを与えてください。そして、お互い愛すれば、友達になると語られたように、私たちが互いに愛するように導いてください。私たちにイエス様のその愛を与えてください。私たちの愛が満ちて溢れて、隣人々に流れて、イエス様を知らない人々がイエス様を信じるように、大きな恵みを私たち、この宣教教会へ与えてください。
私たちはイエス様を信じております。イエス様を通して大きな奇跡、大きな恵みが私たちに満ちてあふれることを信じております。主イエス・キリストの皆を通してお祈りいたします。アメン。いい先生、ありがとうございました。本当に神様がであるのにもかかわらず友と呼んでくださる方であることをもう一度思わされて、そしてまた友になりたいと思う気持ちを与えていただけるようなメッセージでした。ありがとうございます。それでは献金の賛美を捧げながら献金をしていきたいと思います。お祈りいたします。天の内なる神様、主の皆を賛美いたします。今日、イジュール先生の特別に私たちの教会に送ってくださったことも本当に感謝します。イジュール先生のメッセージ、本当にありがとうございます。私はあなた方をしもべとは呼びません。友と呼んでくださったイエス様のことを今日深く理解し、知ることができました。友になるということを私たちも同じように十字架の道へ進むということを知りました。今日たくさんの聖書箇所を先生読んでくださいましたが、たくさんイエス様が友と呼んでくださいました。敵を友と呼ぶことは私たちは到底できないかもしれません。でも、イジュール先生は日本を愛し、私たちのために本当の友になってくださることを今日誓ってくださったことを、また東京キリスト宣教協会をこのように愛してくださっていることを本当に神様感謝します。私たちがこのメッセージを胸に、これからイエス様を知らない人々を友と呼び、また敵を友と呼ぶ難しいことを成し遂げることができるか、まだ人生は長いですけれども、できるように、神様どうぞ私たちを助けてください。今週もいろいろなことがありましたけれども、たくさんの恵みをいただきました。その一部を今お返しいたします。どうぞご用のためにお使いください。今週も私たち一人一人を、献金を捧げた一人一人に祝福を与えください。この祈りを主イエスキリストの皆によってお祈りいたします。アーメン。立ち上がって栄光の賛美を捧げてまいりましょう。「
私たちの主イエス・キリストの恵み、父なる神様の豊かな愛、聖霊の交わりが、イエス様の友達になろうと決心する生徒一人一人上、宣教国教会上、日本とすべての世界へ、余裕限りなくありますように。アーメン。